頼みすぎた。ちょっと頼みすぎた。食える？いける？うん、大丈夫。お腹減ってるから。あ、いけるね。栄養全部こっち行ってるもん。まだ撮ってんのそれ？え、撮ってる。撮ってんの？じゃあちょっと改めて。そう。乾杯。じゃあ乾杯。久しぶりだね。久しぶりだね。どう？会社。仕事？うん。まあ大変じゃ大変。営業だから。ああ、え、でも向いてない？営業。でもなんか、まだ先輩とかに結構ついていくぐらいで。え、なんかノルマとかないの？営業とかって。あ、まだない。でも、うん、その先輩から離れたら、まあ。ちょっとあるらしい。ああ、1年目はない、とりあえず。うん、なんか半年ぐらいは先輩について回るから。ああ、そうなんや。その時はなんかないけど。うん。そうだね。なんか一人になって、まあ、もう一人で行くようになったら。うん。大変やな。大変だし、なんか意外と男の人が多くて。いや、だってそれ、映画ってそういうもんじゃないの？だって、普通に外回りとかあるわけでしょ。最悪仕事やん。でも、なんかもうちょっと女の子いるかと。ちょっとだって、なんか顔疲れてない。もうちょっと女の子が、なんだろう、仕事で疲れる。仕事疲れより、うん、なんか人間関係で疲れる。え、早くない？人間関係、まだ。なんだろうね、なんか男の人多いから。うん、セカンドまではいかないけど。あ、やっぱそういうのってあるの？え、なんかふざけてって言われる。え、例えば？え、なんかおっぱい大きいよね、母みたいな。え、触ってくんの？え、触ってくんけど、なんか、うん、なんか何なんか新入生、なんか新入生じゃないな、新入社員？歓迎？歓迎、なんていうのかな、新歓コンパみたいな。あ、そう、え、コンパじゃない。なんかあるじゃん、うん、歓迎会的なやつね。歓送迎会みたいな、そういう、あるじゃん、なんかそう、うん、歓迎みたいな、うん、の時とか、なんかお酒入った時に言われたりとか。いや、だって、え、ちゃんと隠してるそれ。え、でも今日、なんかいつもこんな感じ、仕事は。いやいや、隠れてないよ、隠しきれてないよ、それ。え、でも、なんかこういう服が多い、なんかシャツとか、なんか何、ほかない。え、死刑あんの？なんていうの、シンプルな、なんか、ま、なんかこういうの羽織ったりとか、今の時期だったら。ああ。ある程度はある。なんかあんまりカジュアルは、ちょっと違うらしい。いや、でもそれでもそれはね、やっぱ言われるよ。もうそれは差がよ。しょうないよ。え？いや、でもなんか嫌だ。あ、やっぱ嫌な。恥ずかしいし嫌だ。なんかいい人とかいないの？だからそうやって教えてくれたらさ、やっぱ、なんかこの人いいなとか、なるんじゃないの？先輩とかに、うん、ね、でもすごいなと思うけど、うん、まだあんまりなんか、なんだ、なんかイケメンとかいない？イケメン、あ、イケメン、うん、イケメン好きや、イケメン大好きやろ。いや、好きだけど大好物か。いや、そんなことないじゃん。サンコの後ろにイケメンが好き。そんなことない。そんなことなかったじゃん。え、学生の時イケメン好きだったの。そんなことない。あの人イケメンじゃんみたいなのあったやん。イケメンじゃんとはなるけど、うん、そういうなんかいい人的なのはまだいない。なんかこう、すごいなって思う先輩はいるけど、すごいな。そこまでって感じ。またちょっと年上の人でもいるし。え、年上ダメ？いや、ダメじゃないけど、うん、じゃあ食わないの？めっちゃ食う。うまっ。おいしい？うん。なんかでも年上ダメじゃないけど、うん。え、じゃああれは？今彼氏は？いない。え？え？いないの？休み何するの？え？休み？うん。
何する、映画見に行ったりとか。え、誰と？あの会社の人と。あ、じゃあそれ男の人でしょ。女の先輩。あ、いいの、男、うん、女の。いる。一人じゃない。一人じゃないんだけど、そう、一応いるんだけど、うん、その先輩がまあ面倒見てくれるから、うん、その人と、まあ、年もそんなに離れてないから、うん、その人と行ったり、うん、あとは一人でなんだろう、カフェ行ったりとかかな。一人でカフェ。誘ってよ。めっちゃ暇やから俺。え、いつでもいいの？いつでもいいよ。ずっとずっと待ってるから。家で。なんか久しぶりに連絡したけど、別にいつでもよかったのね、じゃん。全然よかったよ。うん。みんな忙しそうですよ。休み土日？固定休？土日。ああ、じゃあなおさら空いてるわ。毎日会える。全然いい、いつでも誘ってくれて。明日は大丈夫なの？明日は大丈夫、休みだから。あ、じゃあゆっくりする感じ、休みの日って。まあ休みなら基本ゆっくりする。作ればいいの、彼氏。でも彼氏どころでもない。彼氏どころでもない。仕事が。合コンとかはなんかないの、そういうの。合コン、あ、どうせ社会人的なものはやるでしょ。まあなんかやってる話は聞くけど、うん、なんかなんだろう。その学生時代の頃の友達とかも誘われたりするけど、うん、まだ行ってないな。一回も行きたいの？一回も行きたい。なんかまあ、なんだろう、もう。飲みとかは？あ、みんなで飲みには行く。みんなでは行かないけど、うん、別に友達二人とかでは行ったりするし、うん、まあ。どんぐらい？うん。全然。なんかずっと下向いてるよ。え、だってまださ、就職して結構まだ。今多分結構忙しいんだよ。でもじゃあこの時期忙しいんだよ。今日はさ、もうね、そういうね、もう愚痴も全部俺聞くから、何でも好き、飲み食いして。さっちゃん残りね。え、私の？俺だって仕事しない。まあ、いっぱい料理あるから。頼んじゃったよ、いっぱい。全然食えるでしょ。全然食べるよ、私は。ね、俺も全然食うから。食べよう。ね。めっちゃ食ったね。ほぼほぼ完食ちゃう。ほぼほぼ完食だ。ね。酒飲み前どうする？いや、もういいかな。あ、いいの？弱くなった？そんなことない。全然、そう。どうだろうね。だって、なんか、大学飲みしないでしょ。大学飲みはしない。ね、コールとかしないでしょ。しない。コール懐かしいね。コールする？飲む一気。グイ、一緒のグイ。もう忘れちゃった。全然覚えてるよ。覚えてる。これ覚えてる。できるの？全然できる。できる。全然できる。流行りとかもあるよ、今。今流行り何飲む？あれ、いいなってには古いでしょ。あー、ちょっと前だね。ルンバ、サンバ、リオデジャネイロ、知らない？知らない。嘘、知らない？サッちゃん、ノード、ウルオテ姉ちゃん、ルンバ、サンバ、リオデジャネイロ、知らん。それってさ、それ飲み会に行って、なんか、ちょっと仕入れてくんの？俺行ってないよ。でも、行ってないのに知ってたらおかしいじゃん、だって。ネット。ネット今俺。ね、ネットばっかりから暇やもん。彼女とかいないの？いるように見える？あ、でも結婚あったら別に、なんかいても別におかしくないじゃん。いや、いないよ。ずっといないもん。ずっと？うん。そういう飲み会とか行っても別に気になる子は？ちょっと待って。なんで俺飲み会行ってる前提だってんの？だってもう怖くなって、行ってんじゃろ。行ってないよ。引っ張られてるやん。だいぶ酔い回ってる？いや、もうよくないの？本当に全然もう、そういうのつまんないし。なんか、やっぱ、俺もほら、今大人やからさ、もうね、大学生とかそういうんじゃないよ。わかる？え？さんちゃんは？全然男の飲み会とか行かない？今、行ったりはする
するけど別に何もないです。発展は発展はないです。なんていうか急に敬語だったないですか。発展はないです。一切、まあ、連絡なんか先聞かれて教えるとこはあるけど別に。じゃあセックスとかしないの。え？え？なんで？なんでよ、どこ飲んでんの？なんで？もったいないやん。いや、まあ、でも、もう。いや、揉まれたがってるよ。もう忘れちゃった。人生の荒波にも揉まれてるし。揉まれてるわ。揉まれてるのは人生だけですよ。おっぱい揉まれてない。でしょ？全然しないから。恥ずかしくなってきた。朝何もないでしょ。朝もこっちにとって何もない。正直もかんといてよ。ない高いかな。やばいやつだ。やばい。じゃあどっか行こうよこの後。あまだ大丈夫でしょ。大丈夫でしょ。じゃあホテル行かない。ホテル、うん、久しぶりにさホテル行く。行こうよ久しぶりに。大学ぶりだね。ね、ちょっとじゃあ酒飲んでるの誰行こう。じゃあもう一杯ぐらい行く。もう一杯飲んでから行こうかな。あ、もう一杯飲んじゃう。